こんにちは、小紫まゆみです。10月26日に働く名刺作成で、大活躍の佐藤孝明さんと組んで、開催します、仕事につながる名刺作成、そして名刺交換の仕方、名刺交換営業術のセミナーについてちょっとお知らせしたいなと思います。私のパートはですね、初対面の相手と名刺交換というチャンスを活用して、どのように会話を弾ませて、そして相手との信頼関係を作って、仕事につなげるか、仕事のチャンスにつなげるかという、コミュニケーションのパートなんですけれども、このセミナーは私単独でこれまでも何度も開催しています。そして DVD もご好評いただいております。さて、これまで一度もまだ参加されていない方の中には、一体他の方が、どんな、動機を持って、どんな思いを持って、何に悩んで、参加したのかということをちょっとね、知りたいなという方もいらっしゃるかもしれませんので、参考までに参加する前の、他の方の悩みや、参加してどうなりたいと思ったかという、そういう、願望の部分も含めて今日はご紹介したいと思います。これは参加者の方にアンケートを取った率直なお声をいただいておりますので、その結果になります。こちらです。はい、名刺交換営業術セミナー、営業術セミナーお客様の声ということで、ちょっと悩んだ顔がこうやって書いてあるんですけれども、まず、悩みですね。参加前の皆さんの悩みが、まあ、参加の動機につながったわけなんですけれども、なんといっても初対面の名刺交換の場で、初めて会う相手の方に、効果的に自分を PR したい。自分の良さというのを、まあ、限られた時間ですので効果的に PR したい。そしてやはりお仕事、ビジネスチャンスということなので、自分が他の人と、どういうふうに違った、素晴らしい専門性を持っているか、得意な分野があるかっていう、自分の得意分野や専門性、良さをアピールしたかった。そのためには、でもどういうふうに会話をつなげていけば、相手に自分の良さが、PR できない、できるのか、今一つわからないので、その手がかりが欲しくて参加したという方、こういう声も多かったです。そしてですね、なんといってもやはりこの名刺交換のマナーというのは知っていたけれども、名刺交換時に行う会話、コミュニケーションが、毎回相手となかなか弾まない。初対面の、ね、方というちょっと気負いも、あの照れもありますし、緊張感もあって弾まないし、あの初めまして、〇〇と申します、よろしくお願いいたしますって、お互いに交換した後、どうやって会話をつないでいって、相手と、話を弾ませて、また次に会いましょうっていうね、そういうふうなきっかけをつかんでいくかっていう、もう会話の流れが全然見えないんですっていう、方も何人もいらっしゃいました。これ3つに主に代表的な声を集約したものです。こういった方がですね、参加してくださいました。企業の中の、営業マンの方、そして個人でお仕事をされている、事業主さんの方もたくさん参加されています。そしてですね、他にもですね、例えば似たような研修とか、まあ、営業トークの研修とかコミュニケーションの研修ってあるかもしれないんですが、その中でどうして、では小紫のこの名刺交換営業術セミナーに参加してくださったのかっていうね、決め手の部分なんですね。これは、これをご覧になっている皆様も気になっているかもしれません。参加の決め手ということで、ただの名刺交換っていうとね、マナーと勘違いする方がいるんですよね。名刺を自分が先に渡すとか、低い位置で自分の名刺を差し出すとか、そういったマナーではなく、知りたかったのは仕事のチャンスにつながる。初対面の会話で相手のことを知って、そして自分のこともアピールできて、いい感じで相手と関係性をつないで、また会いましょうとか、自分自身の仕事とか商品に関心を持ってもらって、仕事のチャンスにつながる具体的な会話のステップが学べると、まあそういうふうな、セミナーですので、そこにすごくピンときましたっていう声が非常に多かったです。そしてそれをタイトルの戦略的名刺交換営業術、まあここちょっと書いてないんですが、正式名称、戦略的名刺交換営業術ですので、戦略的、ちゃんと戦略を練って、4つのステップでどうやって相手と、距離を縮めて、どんな会話を組み立てて自分をアピールしていくかっていう、そういうセミナーですので、そのタイトル自体にすごく惹かれたという方、そしてですね、意外に多かったのが、私自身がやっぱり元テレビ局のアナウンサーということで、いろんな話すとか自己 PR、
人間関係のコミュニケーションの、そういうあのセミナーや研修、コンサルの実績がありますので、まあ、話すプロ、会話のプロということで信頼いただいたという方もいらっしゃいました。いかがでしょうか？まだね、参加を迷っていらっしゃる方もたくさんいらっしゃるかも、知れませんけれども、今回は私はもちろんなんですけれども、渡すだけで相手の興味、関心を引きつける佐藤孝明さん直伝の名刺作成の仕方、プラスアルファ名刺だけじゃなくて、名刺を渡す私たち自身の、会話術というのも両方ダブルでゲットできるチャンスでございます。でお値段のことを言うのもなんなんですけれども、2人揃って、半日間みっちりとお伝えするんですけれども、お値段の方も非常にリーズナブルとなっております。こういう設定でまた、いつ開催できるかも、未定となっておりますので、ぜひこの機会にですね、ご都合つけてご参加いただければと思っています。ということで、ぜひよろしくお願いいたします。小紫まゆみでした。